この時間は過去に放送した作品より音の風景アーカイブスをお送りします。音の風景。鹿児島から南へおよそ70キロ。屋久島の西側には緑豊かな樹林帯が広がり、野鳥のさえずりが響きます。山柄が木から木へせわしく飛び交います。キビタキが鳴き始めました。